いやつ、ああいやつ。どれ食べようかな。美味しかった。お腹いっぱい。なんだか眠たくなってきちゃった。ちょっとお昼寝しよう。あれ、こんなところにお菓子の箱を落としたの誰だろう。あんなところで花ちゃんが寝てる。さては、お菓子の食べかすが口にいっぱいついてる。花ちゃん起きて。チョコレート。ダメだ、寝ぼけてる。こんなにお菓子食べたら体に悪いし、虫歯になっちゃうよ。なんかアイス食べたくなってきちゃった。花ちゃんまたお菓子探してる。お兄ちゃんに見つかっちゃった。どうしよう。お菓子食べれなくなっちゃう。そうだ、いいこと思いついた。誰かがお菓子ほとんど食べちゃったから、また新しいの買っていくようね。さあ、新しいお菓子を補充して、これだけやれば1週間くらいは持つわね。よいしょっと。これなら誰にもわからない。後で食べよう。あれ、お菓子が全然ない。お母さん、おかしいわね。今朝買ってきたばっかしなのに。もしかして花ちゃん。おかしいわね。花ちゃんも食べてなさそう。お父さんが仕事に持ってっちゃったのかしら。ハクション。風邪でもひいたかな。幸せ幸せ。ベッドにお菓子隠してるの誰も気づかないみたい。よく寝た。最近体が重いな。おはよう、お兄ちゃん。おはよう。花ちゃん最近大きくなってない？そうかな。痛い。歯がいきなり痛くなってきた。お兄ちゃんにちょっと見せてみて。お口あーんってして。わー、ひどい。虫歯だらけ。でもどうして？実はこっち来て。ベッドの中にお菓子がたくさん。お父さんじゃなくて花ちゃんが食べてたんだね。ごめんなさい。しょうがないな。まずは虫歯をどうにかしなきゃ。さあ花ちゃんこっちに来て。この虫歯はひどいね。結構痛いでしょう。直してください。花ちゃんどうだった？大丈夫だって。でももう痛いのはゴリゴリ。これからはお菓子は決められた時間に決められた量だけ食べるようにする。あとは歯磨きをするのも忘れちゃダメだよ。